ネオンチカチカでおはようございますと、朝ですよ。早朝も早朝です。今朝の5時ということでですね、から行こう。頭回ってないけど、そっちから行けたらいいのか。いやー、本当はね、起きてね、部屋からね、撮ろうかなとも思ってたんですけど、どこまで見せれるかな。はい、ナンバーのこの辺り若くしておいた方がいいのかな。わかりますかね。深夜8時間パックなんですけどね、利用時間がね、8時から01分。めちゃくちゃギリギリだったんですね。1時間勘違いしてましたよね。もうあと起きて、1時間シャワーでも浴びて、これ行こうかなとか思ってたらね、ちらっと利用時間のね、チェックを見てみたら、7時間57分から出たんで、急いで着替えてね、忘れ物ないかだけバババババッとチェックして、出てきたんで、すぐに回す余裕なんて当然なくですね、やってきました。埼玉こっちですね。なるほどね。八尾駅西。そこそこで、直結してるんだ。でもそっちで商店がありますしね。近鉄の駅前、賑やかですね。駅の規模的には東京も停車する八木駅の方が、ね、大きいのかなと思ってましたけど、駅前の栄っぷりは案外八尾駅に、八木より八尾の方が栄えてるのかもしれない。町の規模的には確かに八尾の方がでっかいですからね。だからどうしても郊外の方を走ることが多いんで、車でね走るってなると、駅前こっち側の方を走らんと、ちょっと避けたところ走ってくるんですね。確かここに国道とかが。なもんで、ドンコーデとかよく寄ってるイメージなんですけど、そっちの方にある。で、近鉄の駅は行きましたけど、まだ朝早すぎるんだよな。そっちで説明していこう。ということで、デイ1、昨日のうちに終わらせたところが、どっかだったっけ、昨日のうち終わらせたのか、ここか。川手原風呂でしょ。で、生駒山城行って、滝野台行って、で、全国の中で23回スタートなんですね。で、これ、あやめ駅も行きましたね。で、そこから上に登って、新放送に、どこだっけ、ほら、伊勢田も行きましたよね。ということで、こちら側の標準機のところは、こっちの方にね、雇みはありますけど、雇みはね、もう何回も行ってますし、いつでも行けるんで、最悪省いたとして、そうすると、こっちのね、標準機の方のは、実はもう終わっちゃってるんですよね。ですから、残りが、ここですね、これか。埼玉寺だ。埼玉寺と、どこだっけ、これだ。江賀の昭和駅。行かないときねえと。これがね、こっから離れてるわけですね。とか、直線距離はそんなに離れてないはずなんですけど。ってことで、どうしようかなと思ったんですけど、一応、アンケートはこっから、片下に行って、そこから柏原に行くっていう、いずれ使った技があるんですけど、あっち方面がまだ5時38分、40分ぐらい時間かかるんですよね。こんな感じで、始発、多分これが始発かな。5時38分発なんで。なんで、時間がまだあるんだと。そうですね、これ5時38分。じゃあ5時25分はなんだ。5時10分かな。これ上方面。こっちもな、そうそう。
6時38分、これがね、始発なんで、まだ時間があるぞと。ってことでね、じゃあどうするかって言ったらね、やはりね、こうなったら歩くしかねえと。歩くしかねえっていうか、まあ、別に歩いてもいい距離なんでね、あれなんですけど、朝一、近鉄八尾駅から JR の八尾駅があるんですよね。ちょっとそっちの方に歩いてってみようかなと思います。まあ単純に結構その四日市にとって、近鉄と JR がちょっと離れてるんですよね。なんかその間をシャトルするバスが運行されるぐらいには離れてるみたいなんで、その間がどうなってるのかね。ちょっと気にもなりますし。で、JR の方に行ったら多分 JR の始発ぐらいだったら、ちょうどいい時間になるんじゃないかなと。で、そうするとちょうどそこから、柏原に行けると。で、柏原からだったらその道明寺線の方に行けますから。それで、ちょっと試してみようかなと思います。なので、またこっちの通りに戻ってきました。八尾市は、近鉄の駅が北側にあって、JR の駅が南側にある。っていう感じらしいんで、こっちをずーっと歩いていくといい感じみたいですね。確かにこの辺りも商業施設多いですもんね。ここも再開設やったけど、もうあと1点になってますもんね。3の、こういうところ、あ、これ日当たりのホテルか。やっぱ普通に栄えてますよね。あれ市の規模で行くと四日市より大きかったっけ。まあ言うてその大阪にベッドタウンがありますからね。うん。で南の方かな、北の方だったっけ、ちょっと場所把握してないですけど、なんかある。はい、今日のお弁当、プロ生プリン、え、プリン売ってんじゃん。何これ、キッチャンブラック、パン、パン、ちょっと語ってみようかな。